忘れもした。
やべ、消えた。喋んなくなっちゃうから。おじさんもうさ、浮いてるからよ。パイナップル。よいしょ。実際さ、最初から飲もうか迷ってた。来る前からあなたたち。あ、来てから飲もうとか。うん。本当2時半ぐらい、2時ぐらいに来れたんだよ。大勢がなんか。いっぱい忘れ物してるから。マックとか買うからよ。モスでモス。うまかった、経費だ。あそこで買ったの？英別のノッポーのところ。そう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 。交番の裏。そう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 。やべ、ちょっと風邪最後つけるわ。いや、ほら、ハチ来てるわ、ハチ。腹ついた。なんか一番天気良かった日、時間帯さ、なんか俺ずっと巻き割りしてた気がするんだけどマジで一番汗かく時じゃん。一番汗かいたよ。だって今日もずっと天気良かったよね。うん。上着持ってきた皆さん。一応。俺これ一応だ。バカだ何一丁なんで大してマスクな。うわうわもうそのマスク。何やそこフルトから行ったら。地道にやんないとやっぱり。いや、さっき絶対ついてたの。大勢動かした人、ひっくり返したいや、あれただ燃えてただけなんですよ。違うね。ねえね一回最初からか。えねえねえねえ。これ許されない。突破、初め。あれ俺のフェザー誰かなんかもう一個なかったっけ？折れたやつ。大勢パクってて。短いやつでしょ。そう。大勢パクってた。トシは持ってきて。おいおい。うるせえな。カバンも下ろしてねえやつが。俺の車、俺の後ろの席パンパンに荷物積んだくせにお前一つも下ろしてねえべ。下ろしてる。いつだけだよ。ユウと同じようなカバン持ってきてやるべや。下ろせや。カバンじゃない、俺バッグっていうか箱みたいな。あ、箱か。やめて。何にやめてって言ってんの？いいんだよ。俺今日ここにクソする。いや、火ついてから。ここから出るで。ついたもんそれを入れて。あ、やべ。当たり前だろ。ついた。誰だと思ってんだけど。ああ。これよりもある。いや、本当ついた。ゆっくりやるから。やるっていいじゃん。つけるか、そうじゃあ。あ、違う。それはめてないよ、ただポンと乗っけて。
やっぱり飲みすぎたらさ汁も欲しくなるでしょ。なるね。豚汁作るから。マジで？うん。共食いじゃん。共食い？共食いじゃん。いや俺牛だし。牛だった。ああ、熊探そう。やっぱこのテーブルちょうどいいの。もう5個ぐらい欲しい。あちょ。いいですか、返してもらう。どっちつくのこれ早いって言ったでしょ。ええ、消えるのも早いからこれ。あ、そうなの。そう。視聴率やばいの。うん。あ、そういうこと？そう燃えすぎるからってこと？そう。あ、それで開けたんだ。そのドリルで。あそうこれねブッシュドリルっていう。すごいね。それしたら昨日あれ入れてやるんだ。そうこれ。へえ。ワカサギ釣れるでしょ。あれなんで入んないの？もうこれさ。手からは入ってんだよ。できた大勢。いけそう？失敗した。箸も忘れて。あ待って俺も箸持ってきてねえや。俺もあこれ自分の箸あるわ。 100本ぐらい買ったわ。自分の箸あるわ。これなんだっけなんだっけローソンハンモック。広いんだよねこれね中が。これどれぐらいのあれなの中？僕は分かんない。そんな詳しく見てない。見てない。これあれだよねなんかすごい一時期っていうかかなり DD ハンモックよりめちゃくちゃいいっていう感じになったよね。ねでこれなんだっけ上のフライシートもあるの？フライシートもあるのかすごいね。雨の日でも大丈夫ってことはすごい。ここでもここで調節針調節できてさらにここでも見えないここでも針を調節できる。すごいねこのハンモックは。今日初ね。そうだ。あ私？うん。いや、一回家でやってで私のは DD ハンモックです。どうですかこの2連のハンモック。やっぱ横が長い分ここでガイロープでペグダウンするみたいですね。いや確かにこれは安定するね。確かにいいね。いやかっこよく海外のブッシュクラフターの真似しようとしたんですけど燃えなかったっすわねとっちゃんこれいやまあ多分夜火つけますね。頑張って。とりあえず今日の寝所はこんな感じになります。3人でキャンプなんですけど
1人は車中泊ということみたいですね。